おはようございます。パチカンの海蔵です。ということで本日はですね、普段とちょっと実践、いつもと違った実践になるんですけども、上野にある電動さんにお邪魔しております。スロット専門のゲームセンターになるんですけども、なぜ今日ここに来たかと言いますと、毎回なんですけども、コメントの方で目押しが下手とすごい言われましてですね、僕も練習しなきゃいけないなということで、目押しの練習修行ということでしたいなと思ってこちらの方やってまいりました。大花火の方を実践していきたいと思うんですけども、大花火の方でジャックイン3回あるんですけども、最初の1回目2回目の方は普通に入れちゃって、3回目の方を外しビタ押しの方で練習していくということで、ドンちゃん3連ドンちゃんを狙わずにバービタの方でやっていきたいなと、一日通してやっていきたいなと思います。ということで本日もよろしくお願いします。頑張ります。4号機の大花火ですね、打っていきたいと思います。本当に僕5号機から始めてる人間なのでほぼ分かってないんで、そこら辺をちょっと、まずバーが見えねえんだけど、俺どうしよう。これ合ってんのかな。いや、やばいマジで見えない。これがゲチェナ、噂のゲチェナらしいです。ドンちゃん狙ってみましょう。じゃあ、やべちょっと恥ずかしい。すごい。どれだ、これか、こいつか、こいつか。はい、11ゲームビッグボーナスですね。当たりました。はい、すごいな。逆だ。これは弱インさせます。ここは別に何も狙わなくていいですよね。もう今から緊張してますからね。さあ2回目ですね。さあ行くぜ。来た、いきますよ、リプレイハッチ。これをここでちょうどね、ギュッてできてなかったですね。うわマジか、やばい、めっちゃ恥ずかしい。これを今日の実践終了までできるようになりますから、それが今日の目的なんで。はい、ということで獲得枚数が495枚数またビッグだ。さあ2回目のチャンス。いや頑張ろう。いや今度こそ成功させる。牛島くんの漫画で4号機の時代は良かったよって言ってる意味が分かりましたよ。確かにすげえわこれ。さあ来ましたよ。見える惜しい惜しい。411枚、マックスより300枚少ない。これはまずい。ちょっとずつ早く打てるようになってきた。見えるようになってきたよ。次こそはね、1回ぐらいは成功できると思う。もう見えますもん。行くのかな。でも地域にもよりますからね。
違う。およし、さあ3回目ですね。これか、本当に。でも花火図柄っていうのかな、バーマジで見えないですね。多分大きさが一緒なんでしょうね。リプレイと横幅が。いやでももう大丈夫ですよ。いや来たよ。さあ頑張れ。どこだ。やばい、見えない見えない。ちょっと待って、マジで見えない。ちょっと待って、どこだやばい、見失った。ちょっと待って、マジで見えない。ちょっと待ってね。ダメだ、見えない。ちょっと待って、マジで見えない。ちょっと待ってね。あー、止まっちゃった。やっちゃった。いやマジで見えない。これか。いやむずっ。さあ459枚いやちょっと早めにもう一回挑戦したい。まあ、4号機打ったことある方に関しては多分、いやお前何やっとんねんと、マジ終わってんなって思うかもしれないですけど、マジで多分5号機しか打ったことない人マジで見えないですよ。いや4号機から打ってる人はすごいなっていう話ですよね。もう遅い。ブーズよし。いやびっくりする。おやこれ当たった？外れです。そういう演出なんですね。さっきのはなんか見えたって多分ちょづいてましたね。今見える。今なら見える。本当に見ないですからね。当たったんじゃね？当たりましたね。よし。さあ4回目かな。4回目の挑戦戦79ゲーム。さあやっていきましょう。さあめっちゃむずい。おい459枚。いややばいやばいやばい、マジでやばい。そういえばね、僕初一人映画をねこの前見てきたんですよ。まあ何を見てきたかっていうのはね、まあ、皆さんご存知
名探偵コナン君なんですけどね、スケボーで飛ぶか何かが爆発するか、まあ、それしたら大体コナン君ですから、コナン君の映画なんだ。あとはランちゃんが爆発なんか危ない目に遭う、大体それコナン君。結構ね年いった方の男性でね一人で見に来てる方いらっしゃいましたけど、泣いてましたからね。まあ、ただ一個言えるのは俺は泣く要素は一切分かんなかったですけど、俺もそういう年になってもピュアな心でコナン君見れたらなと思いますけどね。なんかこの感じだと多分20回も当たりもらえなそうだな。10回とかかな、10回となるともう次ぐらいで 1,2 回ぐらいは全部、お、当たった、ゲッチュナだ。さあ行きましょう。痛い痛い痛い、大丈夫、できるはず、できるできるできるはずだ。あー来た。今絶対寄せたと思ったのに、めっちゃ難しい。遅いんすよね多分。早かったら多分ここで止まるはずなんで。当たりゲーム数いうの忘れてましたね。167ゲームで当たって495枚です。全然成長しない。500枚の壁が高え。今特に目押し不要の台増えてきてるじゃないですか。マジ絆もそうですし、まあゴッドもそうですし、ゲーム性が変わってきたんでしょうね、そういう部分で。一発何かを引くっていうただの引きの要素が強くなったのかなと。単純に多分4号機と5号機っていうのはもうスロットの種類が違うんだなってやっぱこう打ってると思いますよね。今の台って結局設定良くても引けなきゃ終わりな部分があるんできついっすよね。さあじゃあサンダーやっていきましょう。サンダーダメだ、くそ。いいね。いやーやばい、落ち込む。はい、いった。よし、さあ頑張ろう。で今回ちょっとお許ししてたんで全部外しに行きます、一番最初から。さあ行きましょう。全部外しに行きますか。よっしゃ初めて成功したよ。大丈夫大丈夫、できるできる。あーできるよもう。
よしできるようになったよ。よし、3回目だけジャック外しギリギリまでやってみたいと思います。やばい、これで成功したんじゃないの？もうね急にテンション上がったよ。まあ入れちゃいます。もうこれは違う、さっきのは一発勝負っていうのは緊張してただけっすよ。そうだそうだ、もうね、もう大丈夫ですよ。もう任せてください。まあこれはね、入れましょうよ。2回目と。よし、さあ行こう。来たよ。しゃー、来た。本当にできるようになってきたよ。あとは多分スピードでしょうね。もう大丈夫。いや、頼む頼む。ジャックインして。ジャックイン。やばいやばい、パンクする。いやー、終わった。パンクしました。まあでもね、発動としてやってたんでしょうがないです。524枚。まあでも実際あと100何枚プラスされるから意外とできた方ですよ。さあ来た。よしよし、うまくなってる成長が見られる。開始します。さあ、やっとたどり着きました。最終試験、やっていきましょう。あー、緊張する。さあ1回目、さあ2回目、しょっぱな。よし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 、この1回でかい。きた。よし、さあきた。よし、これ外す、外そう。早かった。うっそ。いやー、悔しい。573枚なので最後惜しかった。準備はいいですか？最終試験追試行ってまいりたいと思います。1回成功すればなんかクリアするみたいな、うまいこといかないかな。だから1回も成功しないでなんかクリアするのは嫌なんだよ。だから1回成功しただけでクリアできちゃうみたいな。ダメだね。いや違う違う違う、俺念押しの練習をしに来たんだから。入れて大丈夫だよね。さあ頑張っていきましょう。7までは耐えたい。7まで耐えよう。いや
頑張れ。いきなりです。実戦終了いたしました。ご視聴ありがとうございました。ということで、まず結果の方ですね。結果の方がですね、獲得枚数の4297枚と見えないかなということで、最初すぐ当たったんで、全然勝っちゃうんですけど、今日の目的がね、まず勝つことというよりも目押しの方の修行ということなんですけども、すごい自分に甘い採点しますね。一番最初4回目まで1回も目押しできなかったんですよ。それが最後の方ちょっとはできるかなと思ったんですけども、一番最後ひどかったですね一番最後最終鉄をスコーン外しましたけど、本当にでも大穴、今日短時間でしたけども打ってみてすごい面白かったですし、あとは目押しのね、大体今4297枚取れたんですけども、実際多分目押しとか全部成功してたら5500枚とかまでいってたんですかね。それぐらい結構大事で、5号機の方でそんだけ差が出るってことはなかなかないとは思うんですけども、いろいろ多少でもね、目押しの方しっかり取れるように今後もね努力していきたいなと思います。なので今日はなんだろう、最後もう全然ダメダメでしたけど、すげえ勉強になりました。ということで今後の実践の方も頑張っていきたいと思います。ご視聴の方よろしくお願いします。ということでチャンネル登録とあと Twitter の海蔵の Twitter のフォローの方よろしくお願いします。ではまた、次も見てください。ありがとうございました。やっぱあるんですよね。こちらですね、お水の方を仰向けに含んで30秒耐えるという未知の罰ゲームをやってまいりたいと思います。鼻詰まってるから呼吸できるかが心配なんですよね。いきます。ちょっと待ってくださいね。秒数全く聞こえないっていうかね、いつうわー